次の歌行く前にね、ちょっとね、ここでじゃあ宣伝してもらおうね。はい、はい、久米線指導の皆さん、はい、出てきなさい。はい、今日ね、私がね、久米線指導のマスコットキャラクターとしてね、いろいろお酒を宣伝してるけども、今日たくさん お酒を売りたいということで、この中でね、久米線指導の社員愛ちゃんからじゃあ話してもらう。翔子くんか、ごめんね、愛ちゃんもう一人だったな。翔子くん、はい、喋りなさい。皆さんこんにちは。久米線酒造株式会社です。今日夕方17時5時より久米線のブースにて、五役栄翔先生と一緒にミニステージ、五役栄翔先生のミニライブがあります。そこで久米線の古酒ゴールド、またさらに久米線のですね、新しい新商品、そして数多く取り揃えておりますので、皆さんぜひ久米線酒造のブースまでお立ち寄りください。お待ちしています。一緒に五役栄翔先生のステージ盛り上げていきましょう。よろしくお願いいたします。はい、ということで、じゃあ次の歌をね、この久米線のスタッフも一緒にね、盛り上げてもらおうね。もちろん花屋からの皆さんもまた出てくるからね、これも一緒に楽しみなさいね。はい、行ってみようね。五役栄翔、金沢栄翔、しっちゃめいいよ。五役栄翔の金沢五役栄翔節、しちゃめ。私が若かったらあんたの人生死んだ目してたよ。チャメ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 、正しいじゃなチャメ、ワンネゴエゴエショヤリリンド、チャメ。著作権はないよ。チャンメチャンメあチャンメチャンメチャンメあチャンメ、正しいじゃがチャンメ、ワンネゴエクエイショヤリビンド、チャンメナキチチャンメあチャンメチャンメチャンメあチャンメ、正しいじゃなチャンメ、ワンネゴエクリューの課長やんの、チャンメ。産業祭り楽しみなさいね。ありがとう、メーデーベル。いやー、本当にね、産業祭り、そして特に久米線酒造のブースでね、楽しんだらいいですよね。